なんか最近よく聞くようになっちゃいましたよね。人間関係リセット症候群っていうやつですね。なんか別に病気とか、あるいはうつ病とかの類でも別にないんですけども、なんか SNS 時代のある意味こう弊害というのか、人間関係そのものを全部リセットしたくなってしまうみたいな、で、自殺してしまうみたいな、そういうこう衝動的な行動だったり、ちょっと思考回路だったりっていう。今そんな風にこう呼んだりするわけなんですよね。なので、まあ、当然のことながらなんか人間関係リセット症候群みたいになってきたってことでなんか病院に行ったりとかしてもですね、当然なんかちょっとまあ軽いうつですよとかもしあれだって言われるかもしれないし、薬飲んでも治るもんとかではないんですけれども、なんかもう何もかも嫌になってしまってみたいな、ことがですね、で人間関係をリセットしてしまうみたいな、方ってのは結構増えてるって相談をいただくわけですよね。なんで今日は人間関係リセット症候群とは一体どういう症状というのかな、どういう状態、心理状態のことを指すのか、どんな行動をしてしまう人のことなのか、そしてまあそう自分がもしなった時にどんな対処法をすればいいのかみたいなことも含めてですね、ちょっとこうお話ができたらいいのかなと思うわけなんですけども、まずですね、そもそも人間関係リセット症候群の人たちがやってしまいがちな行動というものをいくつか取り上げてみたいなと思うんですけども、大きく分けると5つぐらいありますかね。1つ目はですね、まず急に SNS とかをもう削除とかしてしまう、あるいはこうどっかに入ってても退会してしまうとかですね、そういうことをこう自分がすごくしたくなったりとか、やってしまうとですね、まあ、いわゆるその症候群の特徴がちょっと出てしまってるかなということですよね。なんか SNS って、まあ、特にこうインスタとかね、別に悪いもんじゃないんですけども、確かにこうなんかあっち見てもこっち見てもみんなリア充イエーイみたいな投稿とかされているとですね、あいつはいいなとか、なんかそれに引き換え俺は私はみたいな状態が続いていくと、もう SNS そのものを見るのがしんどくなってくるみたいな、それは当然わかりますよね。実はこうイエーイってリア充とかやってる人たちも水面下ではものすごい頑張ってたりとか、リア充に見えてるような経営者もいつも華やかでって言ってる人ですね、実はキャッシュフローとか会社の内情ボロボロだったりして、ものすごい必死に資金繰りしてるとかですね、資金調達してるとか、そんなこともまあまああるわけなんですけども、まあ SNS にこう本当に普通の日常って載せないじゃないですか。すごいプラスか、どっちかっていうとこうマイナスかっていう感じですよね。まあ、中には今日はカレーですとか言ってほっこりした投稿を Facebook に上げてる方もいらっしゃいますが、割合で言うとですね、今日こんないいことがありましたっていうことが大半と、あとちょっとこう愚痴とか嫌なことがありましたよっていう方が、一部いるかなという感じなんで、どちらかというと SNS ってハッピーな投稿の方が多かったりしますから、そういうのばっか見てると、なんかこう、それに引き換えっていうところで自分が劣等感を感じたり、逆にそうやって、ね、自分の周りにはマイナスの投稿ばっかするような人ばっかりが多かったりすると、それはそれでしんどくなって、もうなんか、もう削除しちゃおうかなとかですね、いうことがあり得るかなと。だからこう、Facebook やめちゃおうかなとか、もう LINE とかもうええわとかですね、その他もろもろいろんな SNS も見るのも投稿するのもしんどくなってくるみたいな、そんなことがこう出てくるかなということですね。あと人間関係リセット症候群と言われる人たちが多いのが2つ目ですよね。転職を繰り返すってやつです。そう、結構やっぱりその職場では人間関係に疲れてしまって、仕事そのものがすごく嫌とかいうわけでもないんだけれども、なんかどこ行っても人間関係疲れるなっていうことで、転職とかを繰り返すということが結構特徴として挙げられるとかですね。あと3つ目はちょっと似てるんですけれども、理由なく引っ越しとかを結構ね、突発的にしたくなったりしてしまったりするっていう方、これ結構言われますよね。まあ確かに引っ越しはね、すごくいいことだと思うんです。住む場所が変わると、やっぱり人間って、その住んでる場所のエネルギーとかってすごく受ける存在ですから、いいことだと思うんですけれども、ちょっとなんかね、もう嫌なことがあると引っ越しをしたくなってしまうみたいな人は、いわゆる症候群予備軍みたいにちょっとなってるのかなという、そんな特徴もあったりしますね。あと4つ目、これ多いんですけど、音信不通系です。もう、なんか LINE とかをさすがに削除とかはしないんだけれども、ブロックもしないんだけれども、
既読スルーが基本ですみたいな、もう Facebook メッセンジャーも LINE ももうメールも何で送っても既読はつくんだけれども、全く返信がありませんっていう形の音信不通だったり、あるいはもう全く未読のままの音信不通だったり、そして1個目のですね、 SNS を削除したゆえの完全に音信不通になってしまったりね、僕の周りでもいましたね。本当にある日突然こう全く連絡取れなくなってしまって、もうなんか今もあそこに住んでるとは思うんだけれども、なんかいまいち何をやってるのかわからないという感じで、突然にこう音信不通になってしまう人ですね。あと5つ目、まあ、これも似てるんですけれども、メアドとかメールアドレスとか電話番号をもう変えてしまって全然教えてくれないっていうところは、これまでの人間関係を完全にある意味リセット、シャットダウンして、でこう新しい人間関係をこうね、まあ、またちょっとずつ数少なく付き合っていければいいやみたいな、そんな方っていうのが結構こう増えているかなというところで、まあ、今言ったようなこう5つの特徴とかをもしこうね、多めに当てはまる方っていうのが、いわゆるその人間関係リセット症候群みたいにちょっとなってるのかなっていうところですね。じゃあ、その症候群に陥りやすい人の特徴ってどんなことかっていうのをいくつか挙げてみたいと思うんですけども、まず一つ目がですね、もともと人とちょっとそんなに、近く付き合うのが苦手っていう人が割と多い傾向にありますよね。もともとこう深く入り込むというよりも人と距離を置いて付き合う癖がある人っていうのは、何かのきっかけでこう何もかも嫌になってしまったとかで衝動的にこうね全部削除してみたいなことをやってしまったりありますよね。あと2つ目はこう一人が好き、基本的にはもう人と一緒にいるよりも一人の方が、楽だし一人の時間の方を好むっていう人は、こんだけこうでもね、一応ブームに乗って登録ぐらいしてみた SNS だのインスタだの Facebook だのインスタだのとかこういろいろ見てるうちに、なんかこう嫌になってくるな、人間関係めんどくさいなみたいになって、その症候群みたいになってしまうみたいなありますよね。あと3つ目、これはいい特徴だと思うんですが、なんかこう、まいい意味でも悪い意味でもこうちょっと優しすぎて、自分にも相手にもこう優しすぎてですね、なんかこう気を使いすぎてしまって疲れるとかですね、本当は私こうじゃないんだけど、本当は俺こんなにリア充でもないんだけれども、なんかそういうとこしなきゃいけないのかなみたいなところの優しさが邪魔になってこうめんどくさくなってしまうみたいな、そんなことありますよね。あと4つ目はですね、いわゆる完璧主義者です。そう、まさにさっきから言ってる周りの人が楽しそうにしていたりとか、周りの人がこうすごく充実したような投稿をしていたりすると、自分もそうでなければならないのかなみたいな、なんかこう完璧でなければならないのかなみたいなところで苦しんで、なんかこう自分の中でストレスが溜まってしまうのかなみたいなところもあるし、あと純粋にですね、5つ目としては、もともとちょっとネガティブ思考が強い方っていうのは、当然のことながらそういう症候群にちょっとこう陥りやすいかなっていうところだったりとか、あと続いてはもともとストレスが溜まってた人っていうのは、当然もうなんかある時このストレスがねリミッターを超えた時に、ああもう全部嫌だっていうふうになってしまうとかね、確かにこうスマホずっと触ってるとか、ずっとこう情報をね取ってるとか、でも Facebook もね、なんかこうやってる以上は投稿しなきゃいけないのかなってところで追い立てられてしまったりとか、なんかそれも億劫になってしまったりとか、いろんなこう弊害がありますよね。あと7つ目が感情の起伏ですよね。いわゆる感情の起伏がちょっとこう乱高下する激しい方っていうのは、そういった症候群にも少し陥りやすいのかなというところがあったりしますので、じゃあ最後はですね、いくつかだっとですね思いつくままに、自分がなんかこうちょっとその症候群に陥っているのではないかと思った時にどんな対処をするかということをですね、シンプルなものからディープなものまでちょっとお伝えしてみたいと思うんですが、まずシンプルにいきましょうか。1つ目、これはですね、まず睡眠をちゃんととってください。体の休息をちゃんととっていただいて、好きなことをしていただいてもいいし、まず心の栄養って言い方を僕よくするんですけども、私たち体にも栄養が必要で、心にも絶対栄養ってのは必要なわけですから、心の栄養不足ってあり得るんですよね。なので自分が大好きなことをしたり、大好きな本を読んだり、大好きな音楽を聴いたり、本当にこう何かに集中して没頭できるようなものがあったらやってみたらいいし、一人でフラッとどっかへ食べに出るのもいいですしね。
でしっかりと、睡眠とか休息、心の栄養をとっていただくってことが大事になってくるし、二つ目、もし可能だったら誰かに相談する、この人だったらという人にはやっぱり相談してみると、あの気持ちを分かってくれて、自分は一人じゃないんだってことが分かったりして心が安心する、当然あると思います。あと三つ目、これはね有効ですけど、紙に書き出してみるというのもやっぱりいいことだったりするので、わーっと自分の気持ちを書いてですね、それで自分の気持ちをこうきちんと律していくということも有効な手段かなと思いますよね。あと4つ目としては、ちょっとビッグワードになりますけど、いいんですよ、自分の思った通り生きてみてください。これ本当に大事なことね。あの SNS って素晴らしいものだとは思いますけれども、それに振り回される必要も全くないですしね、むしろあの自分の思った通りに伸び伸び生きている姿の方が SNS 映えきっとしていくと思いますよね。逆説的ですけれども、なのでそんなものに縛られず、自分が思った通り本当に生きていいんだし、でまあもっとこう肩の力を抜いてですね、今も言ったように実はリアルが充実してますみたいな人たちでも内心とか内面とかこういっぱいあるわけですから、僕のところにもですね、本当に結構SNS で見かける限りはものすごいなんかパリピなんだと思ってましたと、ものすごいハッピーな人なんだと思ってましたって方がものすごい心に闇を抱えてご相談に来ていただくとか、そんなこともあったりしますので、別にみんな SNS で見えてる以上に実は内面頑張っていたりとか、心に闇を抱えたまま頑張っていたりということもありますので、もうちょっとこう肩の力を抜いてね、そんなにこう肩肘張らずにっていうことでもいいんだと思いますし、あと最後は究極の手段をお伝えします。人間関係リセットは全然悪いことじゃないです。そりゃそうですよ、人生限りがあるわけですから、これまでの人間関係ちょっと嫌になっちゃったんで、これから新しい人間関係をもっと作っていきたいなとか思うことも、リセットすることも何にも悪いことじゃないです。あなたは何も間違っていない。そうなんですよ、だからね、リセットをしちゃったらしちゃったんでね、次のステージにまた行けばいいし、連絡先ぐらい残しておけばね、またテヘペロって帰っていくのもいいじゃないですか。すいません、ちょっと3年ぐらい音信不通だったんですけど、また友達に戻ってもらっていいですかって言って、それでも受け入れてくれた友達こそ本当の友達だったりするじゃないですか。でね、こうやって一時期こう距離を置いてみるとか、一旦リセットしてしまうところもね、全然悪いことではないですから。ね、そんな症候群に陥っても苦しんだり悩みすぎたりすることなく、なんかね、自分の人生を本当にこう楽しみながら、僕はいつも言うんですが、あなたにしか歩めない人生がありますと。で、あなたにしかできないことって絶対にあるし、もう一歩踏み込んでいくと、あなたにしか救えない、あなたにしか元気にできない誰かっていたりするんですよ。なので、そういう人にもし出会ったりとか、そういう人と深い関係をこう築いていけたんだとしたら、本当にこうね、人生豊かになっていくんだと思いますし、SNS 時代のある意味、SNS が全ての理由だというつもりもないですけども、でもね、ある意味こういう時代のだからこその弊害の一つでもあると思っておりましたので、全然そこをこうなんかリセットしてしまったらといって罪悪感感じるんじゃないかね、心豊かに自分の人生を生きていただくことの方がよっぽど大事なのかなと思っておりますので、自分を責めすぎずに、楽しい人生を、楽しい日々を歩んでいただく、そちらがよっぽど大事かなと、そんなふうに思っております。 YouTube ご覧いただきましていつもありがとうございます。ヒロのメルマガ、ヒロメールはですね、毎週月曜朝7時に皆さんが元気になる情報、ほっこりする話、感動する話、お届けしてますので、ぜひご登録の方お願いします。もちろん無料です。それではいってらっしゃい。